よかったぞ妹分。猫マムシも犬嵐も月を見るとああなるのか妹分。うん、猫マムシの旦那も犬嵐公爵も私とは段違いに強くなるよ。へえ。奴らの攻撃の方角を見張ってくれ。わかった。嫌だ。まだまだ水分が足りない。部下にまで手を出すなんてやりすぎだ。麦わらの一味、逃がさんぞ。何あれ、巨人族でしょうか、あの人。パンツ見せてもらってもよろしい。やめろ、エロ骸骨。また来ます。右に避けて。また右に。気を休めるな。お前たちの指示を信じるぞ。任せろ。大丈夫、私が責任持って。また大きくなりましたよ。スムージー、もう船が持たないぞ。これで沈める。しっかり捕まっておれ。しぶといやつらめよ。